はい、こんにちは。高所作業研究室のケンです。ですね、先ほどあのファイナルの動画を作ってそのまま流しちゃったんですけど、ペツルロックトリップシンガポールシリーズですね、今ファイナルがようやく終了しました。でこの後ですね、あの参加者みんなであのパーティーですねをやるみたいなので、参加したいなと思います。イエーイ。 YouTube はい、今参加者の人が後ろ通りましたね。はい、この後のパーティーの今ちょっ と、準備してるところみたいなのでブレイクしてます。でこの3日間ですね、正直非常に楽しかったし刺激になりました。なんですかね、なんて言ったらいいのかよく分かんないんですけど、まあ決して日本の技術者、私のところで、まあ、トレーニング しに来ていただいている技術者の方たち見てても、まあ、自分自身もですね、負けてないなっていうのが正直な感想です。なので、まあ、英語が喋れる喋れないの問題はやっぱりあるとは思うんですけど、ぜひこういう大会にチャレンジしてもいいかなと思います。で私もですね、まあ、来年の本大会はまたシンガポールなんですけど、来年はまあ もちろん今年予選やってますので、来年の大会には出れません。でまた再来年21年ですかね、21年の年に各地でまた多分予選があって、2022年は、ちょっと前情報で聞いたところだとおそらく台湾じゃないかと、アジアで連続本当に開催するのかなと思いますけど、台湾じゃないのかなとかっていう話は出てましたけど、まあギリギリまで多分実際にどこでやるかっていうのは開催情報は発表されないので、なんとなくの話だとは思います。まあちょっと正直練習しないとならない部分はあるかなと思います。特にあのスピードクライミングですね、スピードクライミングはあれはもう多分練習の賜物、まあ、センスもあるとは思うんですけど、まあ、練習の賜物かなと思います。でそれプラスですね、他の課題も、まあ、終始見てる感じだと、まあ、アイラタでいうレベル1の技術ですね、レベル1の技術がどれだけしっかり安定したもので、できてるかどうか。でうちのトレーニング施設とかだとあのアイラタのトレーニングの余り時間とかトレーニング会の時に時々やるんですけど、あのタフガイチャレンジって言って、あの以前いた会社でやったあのコースを決めて、もうとにかくレベル1の技術だけであのタイムアタックをかけると。でこれに近い課題が多かったですね。特にあの昨日2日目の課題なんかはあの個々人のやつはもう完全にレベル1の技術でできるものがほとんどです。まあ、ちょっと一部あのホーリングしたりなんだりのレスキューもあったんですけど、まあ、それ以外のことについてはほとんど、まあ、レベル1の技術がどれだけできてるかっていうことかなと思います。まあこの後ちょっとねパーティー、私完全に部外者なんですけど、今回ものすごいいろんな撮影を中も会場も入っていいよって言われて、ヘルメットもかぶってですね、ステージの上上がったりとかプラットフォームの上から撮影させていただいたりとかっていうので、あの非常に大会関係者の方には感謝してます。外からね、下から撮ってるだけよりもあの中に入らせていただいて選手に近いところであの撮らせていただけたのは本当に良かったなと思います。ちょっとまだね YouTube の配信はこの後の画像に関してはあの整理していくつか何本か上げたいなとは思ってますので、あのぜひこの機会にチャンネル登録していただけたらなと思います。それではちょっとねこの後のパーティー英語喋れないんですけど、あの頑張ってコミュニケーション取ってきますので、また次回お会いしましょう。では、まあ、パーティーの様子もねちょっと撮影できたら撮影したいと思います。はい、それではまた。